むくみ、肩こり、体の倦怠感、顔色が悪い、これらでお悩みの方いらっしゃいませんか？実は体の血流が良くないサインかもしれません。今回は血行の改善に役立つ栄養素に着目してお話ししていきたいと思います。皆さんこんにちは、ビールジェンド管理栄養士の堀です。血行が悪くなるとむくみだったり肩こり、体のこりですね、体がなんとなくだるい、倦怠感とか、顔色が悪くてクマが出たりとか、唇がちょっと青紫色になったりだとか、血行が滞っていると出てくる症状として考えられます。血行が悪くなる原因としてどんなことが考えられるかと言いますと、血液の循環を助ける筋肉量の低下、ストレス、不規則な食生活ですとか、これからの時期ちょっと悩みがちな寒暖差、自律神経の乱れとかも原因として考えられるというふうに言われています。まあ、血液っていうのは栄養素だったりだとか酸素とか、そういったものを体の隅々に届けるっていう働きを担っているんですが、酸素や栄養素が十分に体に届かないっていうところで、疲労物質だったりだとか老廃物が溜まってしまうことでむくみとか倦怠感とか、そういったような症状が出てきます。むくみとかですとすごくお悩みの方も多いのかなと思っていて、私自身も足元のむくみとかだるいなみたいな、そういうお悩みの方も多いんじゃないかなと思いまして、食べ物で少しでもそれが緩和できたらなというところで、いくつかピックアップさせていただきました。1つ目の栄養素がビタミン B1 です。血流が滞ってしまうことで体に溜まってしまうような疲労物質を溜めないように、糖質の代謝を促すっていうところでアプローチしてくれる栄養素です。実は糖質がうまく代謝されると疲労の原因となる物質が溜まりにくくなることにもつながるので、ビタミン B1 が役立ってきます。これはどんな食材に多く含まれているかというと、豚肉とかうなぎとか玄米とか、そういったものに多く含まれています。2つ目の栄養素がビタミン E です。血管の収縮を促す神経伝達物質っていうものの生成を抑えるということで、極端に血管が収縮しないようにするっていうところで、血行の改善にアプローチしてくれる栄養素というふうに言われています。ビタミン E はどんな食材に多く含まれているかというと、アーモンドとかナッツ類、かぼちゃとかアボカド、ツナ缶とか、そんなものに多く含まれています。そして3つ目の栄養素がですね、チトルリンと呼ばれる栄養素です。これはアミノ酸の一種なんですけれども、血管を広げることで血液の通る道を広くして血流を良くするっていうところに役立つ栄養素になります。これはウリ科の食べ物に多く含まれているというふうに言われています。まあ、スイカとかキュウリとかズッキーニとかですね、そういうウリ科の食べ物に多く含まれているのがチトルリンです。あとはよく聞く栄養素でクエン酸が実は血流の改善に役立つというふうに言われています。基本的に酸っぱい食べ物には全部クエン酸が入っています。柑橘系の果物とかお酢もそうですし、梅干しとかそういった酸っぱい食べ物に多く含まれているのがクエン酸です。あともう一つがちょっと意外かもしれないんですけれども、タンパク質です。タンパク質がなんで血流の改善に役立つのかというと、そもそも血液に乗って栄養素を運んでくれるヘモグロビンとかトランスフェリンとか血液の成分があるんですけれども、そういったものの材料はすべてタンパク質になります。血流を良くするのもそうですけども、効率よく栄養素を運んでくれるっていうところで役立つのもタンパク質です。あともう一つは血行が悪くなる原因としては筋力低下も上げられるというふうに言われています。筋肉っていうのはポンプみたいな機能を果たしてくれるので、血液をこう送り出す時に役立ってきます。直接的にタンパク質が何か血流の改善にアプローチするというよりは、質のいい筋肉を作ることで血流の改善に役立つというところで、間接的にもすごく重要な役割を担っています。まあ、タンパク質はお肉とかお魚とか卵とか豆製品とか、そういった食材に多く含まれている栄養素です。ご自宅にいる時間も増えたりして、運動不足で体がだるいなとか、座りっぱなしでちょっと足がむくんでるなとか、肩こり悩んでるなっていう方いらっしゃるんじゃないかなと思います。今回お話しした栄養素を多く含む食材を
日頃の食事に意識して取り入れてみていただくと、体の中を健康な血液がですねよく巡るようになって、ちょっと楽になるかもしれないので、ぜひ取り入れていただきたいなと思っています。では本日はですね、血行の改善にアプローチする栄養素についてお話しさせていただきました。この動画が少しでも参考になったよっていう方は、グッドボタンを押していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。